稲葉さんは教師を目指して横浜国立大学に進学。横浜国立大学では教育学部で中学校教員養成課程を修め、在学中に小学校教員免許と高等学校教員免許を取得するなど着実に教師への道を歩まれていましたが、中学校の教育実習に備えて行われたオリエンテーションの後、実習担当の先生に校長室に呼ばれた稲葉さん、校長先生に指で作ったハサミで髪を切るジェスチャーをしながら、なんとかなりませんかと髪を切るように注意されてしまいました。その瞬間にムカッとした稲葉さんが1ミリも切れませんと言って、そのまま教育実習には行かなかったというエピソード。